の方の夢。夢を見る、ここは一体どこなのです？懐かしいような、そうでもないような。ソーリン、ソーリン。誰です？僕を呼ぶのは。ザビ、ザビ。ザビー様、ザビー様なのですか？帰る、帰る。お戻りになられるのですね。一体いつ、どこに？京都、京都。京の都ですね。わかりました。迎えに参ります。ソーリン、ソーリン、ソーリン。というわけです、宗茂。行きますよ、京に。かしこまり。は？え？パラダイス京都。いつでも帰ってきてください。なんでわし、こんなところにいるの？こうだ。懐かしい。目を閉じればあの日の思い、少年のもとに天使が舞い降りる。そこのボーイ、迷子になっちゃったの？これでも食べて元気出すのです。差し出された青緑の串、奇跡、奇跡、それが全ての始まり。この世界、敵味方なんて本当はないのです。あるのはヒザビーかザビーのみ。ソーリン、それはソーリン。やな、皆さん、洗礼名をご所望ですね。喜んで。お人さん、お人さん、そしたらあきまへんで。この花火は見逃しちゃならねえよ。おいしい屋台はあっちの方に。祭りでもやりすぎた奴はとっ捕まるんだ。
んな出会いもお導き、ドリーミンザビーライフの始まりです。落ち着きなさい。こらなぜあんな品のない学士を呼ぶんだ。いや、あんな面白い連中知らないってば。物足りません。芸者ガールを呼びなさい。なんだあの子供は、酔っているのか。花火、ザビー、どちらも美しい。うるせえ、花火の音も聞こえへんわ。このまんじゅういいね。こっちの水飴も。あの人見てるとなんだかこっちも楽しくなるぜ。いいから下がってな。あとは俺が引き受けだ。今日の総理様はザビも仏もありません。夢の国ザビーランドが完成したら、あなたはジャンボザビーの中の人です。さあ、秋の夜長に介護の花、そこの姉さんの美人だね。あー、燃える男はかっこええのか。嬉しい様が涙目に。ああ、わし恥ずかしくてもうダメ。あなたの洗礼名はエゾヒグマに決まりました。痛そう。俺だったら泣いちゃう。落ち着きなさい。ただはステキラッキー。やっ、ラッキー。不幸になりたくないならこの壺を買いなさい。胸しげ、ぼーっと見ていないで臨床しなさい。いえ、しかし、あの方と巡る冷やかしの講座。あの方と巡る冷やかしの武士の誇りが、もうこんなのいい。サムラ、邪魔じゃはるなら力づくやで。争いは何にも生まない怪我を生む。逆らうものから燃えなさい。あの方が逃げる。俺のしたい喧嘩とは少し違うんだよな。名前なんて洗礼名だけでいいのに。ここか、これか、これだ。記録よりも記憶に残す主人公、魔王へ枯れ継ぐ無敵だ。空の花火はまさに無敵。つまりあの花火は俺、
俺は花火で無敵。無敵派アンサー花火し向いてるで。願わくば羽をください。飛んで逃げるために。ただは素敵。タラッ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 。燃えなさい。見事なまでの愛の主張、素晴らしい。お前は今日からラバーズ直江と名乗りなさい。忘れられない限り。俺の洗礼名？それは無敵！無敵なオエなのに負けた！こうだ！ダマザビー！カギザビここは剣心様のお座敷だ。あの方の微笑みだけが私の生きる意味。はあ、サディ様、どこにいるのですか。そこの芸者ガール、もっと舞いなさい。なんて無礼な子供なんだ。剣心様が楽しみにされていた催しを。違います。ザビー様降臨のセレモニーです。京都、京都芸者ガールの総本山。確かに芸もできるが、それも術の一環だ。ザビー様と遊んだ記憶大事にしなさい。あ、そ、子供のくせにませた話を。なぜこんなになるまで放っておいたんだ。まことに面目次第もありません。レッツコバイザビー。ああ、総林様、どうか生温かい笑顔を。芸者一筋、さあご一緒に。誰が歌うか、そんなもの話が通じない。だから子供は。皆さんにはザビー様の息がかかりました。心なしかラベンダーの香り漂う息が。人間、間違いは誰にでもあります。ザビー様は1日に108も間違ったのですよ。戦う時もさびった笑顔を忘れずに。落ち着きなさい。この追い風はまさしくザビー様の吐息。生ぬるく、それでいて勢いは激しい。人間、悩みすぎてはいけません。ザビー様はほぼまあいいよねですよ。ひどい。あなたに答える夢を見ました。
お守りは得意だな。お前に任せた。ちょっとカズカちゃん、何の話？そうです、ゴミの元へ行きなさい。そうです、雪景色は多かれど雪をも溶かす恋の花、冬を乗り越えその時を待つ。さあ鮮やかな恋よ、この前田圭司という木にウグイスを呼べ。整いました。サビー様はいつこに、こんなにも呼びかけているのに。そう、カナブンとかも勧誘しなさい。宗茂、お前は昆虫部門長です。どうしたしますか。あんた、もう少し粋に楽しんだらどうだい。空の花には黙って見とれるもんだと思うよ。なんですか、あなたはセレモニーの邪魔ですよ。すべては愛、ザビー様への愛。それは誠の恋か、それは誠の愛か。あんた、誰かのために歌ってるんだろ。それが愛にも、ましてや恋にも見えなくてさ。ザビー様に教わったこの愛が偽物だと。違ってたら悪いけど、俺にはそう見えるよ。おザビー様、この者に黒い天罰を。訂正しなさい、この愛は天然物です。あんた、自分のためだけに歌うのは寂しいだろ。ザビー様のためと何度言えばわかるのか。サビー様が来ない、お前のせいです。待ってるだけじゃダメだよ。恋とか愛とかってそういうもんだろ。思い出を口に、ただしんみりとしたい。そこに相手がいないんじゃ愛も恋も泣くよ。お前に何がわかるというのです。会いたくてもお会いできない僕の気持ちが。きっとザビー様は喜んでくださる。きっと。わからないなら聞きに行けばいいさ。それこそ海でも越えてさ。簡単だろ。うるさい、僕に意見しないでください。やれやれ、いやよいやよも誠の心か。我が君がご迷惑を、申し訳ありません。それより落ち着いたら伝えといてよ。まずは来い、抱いて育てて愛にせよってね。ここで問題です。いつもニコニコ薄ら笑いの素敵な中年といえば誰？ザビー様の教えにはダイエット効果があるとかないとか、そんな感じですよ。恋も愛も黙ってたらいずれ枯れるんだ。手遅れになる前にさあ行ってきな。大注目、勝利を記念して名を改めました。その名も様。あなたの面影と思い出を糧に僕はザビー様と勝利したのです。さあ盛大に祝いましょう。ゴー、それでは一緒にレッツハッピーセレモニー。
Thank you.